今回は椅子に座って行うトレーニングですが、片方のお尻を浮かせるイメージで斜めに傾いた姿勢で行うバランストレーニングです。今日は岩手県のスポーツ採用職員の皆様にお越しいただきました。よろしくお願いします。レッツテコトレ。左足を上げて、右足を少し上げましょう。両手を広げて、右に重心を移動します。両手を揃えて、変身。次は反対回しです。両手を揃えて、変身。重心を変えてやってみましょう。右足を上げて、左足を少し上げましょう。両手を広げて、左に重心を移動します。両手を揃えて、変身。次は反対回しです。両手を揃えて、変身。ミッション1、キャッチボールをしてみよう。変身バランスの体勢のままボールを投げてもらいましょう。ミッション2、スリーパンチをしてみよう。数を数えながら左右交互にパンチをしますが、3の倍数の時だけ上にパンチします。それでは12までやってみましょう。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12。なんか普段使わない筋肉を使って、結構なんか体がすぐ熱くなったのを実感しました。すごい激しい運動ではないんですけど、ちょっとで短時間でお腹を鍛えられるいいトレーニングだなと思いました。日常生活の合間でできそうなことなんですが、みんなでやっても楽しくできそうだなと思いました。自分はセーリング競技をしているんですが、基本的に自分のポジションだと座っての競技になるので、こういった椅子に座ってのトレーニングっていうのはすごい、いい練習になると思いますし、これだったら、職業柄席に座ってても、合間の時間でできるので、すごいいいトレーニングだなっていうふうに思いながらやりました。レッツテイクトレ。よし、さて、はい、今度は反対。わかったでしょ。山本先生、山本先生映ってます。いや。